おお、結構来てるね。おお、もうダメだね。しくったライン。いやーいける気が、タイヤがタイヤだけにしないな。大丈夫。俺の前はみんな大丈夫です。いや、逆にケースが外れて、ちょっと待って、俺も助けたいけどバイクをちょっと荷物どかした方がいいかもしれない。大丈夫、再生できそう。一人じゃ起こせないよね。うん、そう、多分ね、行くとしたらこうしかないと思うんですよただ、いや、起こせないでしょ。気をつけて。バイクもダメかな。いやいやいや、俺も今行くとしたらこうなんだけど、こうか、勢いがあればこう行けてればだけど、俺も水中&ちょっとあれと思いながらあれと思いながら、まずこう押せるかな。そう押していく、乗っていく、押していく。もうこっち側に乗っちゃってるよね。おお、大丈夫。いやいやいや、全然。いや、結構
これか。どうなってんだこれ。ちょっと待って下見下見掘れてる？下見下見ああ、いやいやいや、大丈夫大丈夫。
お鹿さん。ここか。小さいバイク、軽いバイクだったらここから降りてこっちへ入ってったりとか、はい、みんなでえいってやれるよね。できないことないですよね。これが、今そういうイメージが湧きますもん。そうだね。こう出るってイメージなかったです。巧みなロープさばき。大丈夫、ちゃんと
おったね。やった。